線まもなく発車のところです。楽しみです。新幹線。これ扉が閉まりました。はい、閉まりました。確認 OK です。よし。了解です。目標表があそこにありますね。もうすぐ走りますね。よし、動きました。お頑張りください。最高の速度でこんぐらいですね。すごいです。これで新幹線は終わりです。また帰りにも撮るのでよろしくお願いいたします。